こんにちは、夢宮でございます。本日はですね、こちらマキタの 18V のバッテリー互換の怪しい中国の剪定電動充電式剪定バサミですね、 RDJ500 というこの機械、これ Amazon で買ってみました。これ Amazon でですね、だいたい4000円もしなかったぐらいで売ってましたね。すごく安い。果たしてこれが使い物になるのかということでね、試しに使ってみたいと思うんですけれども、なんでこれ買ったかっていうと、庭のですね、木がいっぱいあるんです。特に職場にはいっぱい木があってですね、それを切ってるんですけれども、まあ、いちいちノコとかですね、レシプロソーなんかで切っていくと、とにかく時間がかかると。だんだん人間ね、便利なものを知っちゃうと、どんどん横着になってくるんですけれども、もうとにかくめんどくさいと。ということで、こちらの電動のね、剪定バサミを買ってみた次第でございます。ちょっとね、外観はこんな感じですけども、よく使い方がわからないので、まず説明書を読んでいきましょう。こちら充電はしてありますので、こちらをまずセットしてみて、ちゃんとガチャンとはまりますね。特に装着は固くもなく、脱着も固くないな。うん。装着脱着は非常に軽いです。やっぱり持つとね、かなりバッテリーの重さがあるので重量がありますね。そして電動洗濯バサミを取り出し、バッテリーの電源スイッチを入れるとコントロールボックスのブザーが2回鳴ります。この状態でトリガーを2回連続して引くと起動状態になります。電源これかな ?1 回でいくね。あ、押すたびになんだろうこれ。メーターがあるの。1、2、3、4。これなんだろう。こんな感じですね。おー。はいはい。あ、ここの 1,2,3,4 はこの開く感覚ですね。4が一番開く感じ。太さに応じてこれを変えるって感じですかね。電源オーバーなんだろう、長押しかな。うん。長押しで電源オフになりましたね。メンテ方法もこの辺に載ってますけど、これはまたね、後ですね。はい。とりあえず、付属品はこちらのレンチと研ぎ石かな?研ぎ石がついてますね。では、早速、使ってみましょう。あ、ちなみにね、このケースもついてて非常に安かったんですけども、めっちゃチャチー。すぐ壊れますよ、きっとこれ。ガタガタですもん、これ。マキタのね、ごついケースとはレベルが違う感じです。じゃあ早速ね、外に行って使ってみましょうか。